はネバエンドエスタ。ネバエンドじゃないね。ネバンドエスタ。雪が降る。雪が今年雪が降らないですけど、まあ雪が降ってチラチラと雪が降るような。で楽しいなっていう、雪が降って楽しいなっていう。それはどうかわかんないですけどね。第2部最初はレバンドエスタ、雪が降ってした。ドレードマークがポトシの衣装とカルカスポンチョ、ボリビア、カルカスはご存知のようにボリビアでこのポンチョを着て若い女性にキャーキャー言われてるんで、私たちも今日はこれを着て、若い女性からお年寄りまで楽しんでいただこうと思います。では次は、タイピカラという、曲になります。ちょっと静かな曲ですかね。
健全そうやってます。そうですね。人々の悲しみをこの名チャランギストがいい音でお聞き鳴らしてくれるので、じっくり聞いてください。「
ちょっと第2部の前半は割と静かで、こうゆっくり暗い落ち着いた曲が続いてますね。まあ次の曲もまあ落ち着いた曲でもなかなかこうなんか魂からこう湧き出てくるようなものをなんか感じますかね。僕らがちょっとそれを表現しきれてるかどうかわからないですけど、きっとやっぱ奴隷の文化っていうのがあって、その中からの叫びっていうのが曲に多分入ってるのかななんては思ってます。なのでただの音楽っていうか、その辺をやっぱり理解して聴くのがやっぱ向こうの方に対しては必要なのかななんては時々思います。今日のお客様はフォルクローレが好き、あるいは音楽が好きっていう感じがすごく伝わってきて、すごく演奏しやすいです。ちゃんと聞いてくださいね。私たち歌もだけで木に登るので。なんで俺みんなよ。なんでドラってところで見るの？旦那見ろ旦那を。これ110キロしかないんだけど。さっきだ。そうしましたらちょっと歌物、後半歌物で4曲、5曲続きますね。4曲。長丁場ですね。皆さん元気よくいきますよ。みんな力尽きちゃうから早くしないと。じゃあ頑張ります。ムナスカチャイです。
buen amor, medida de amor y verdad, y quedó razón de vivir, mi lluvia así. Mi buen amor, medida de amor y verdad, y quedó razón de vivir, mi lluvia así.してもその人を見ないっていうミルカのルールを厳密に守って演奏が続いております。かなり失敗したね今。俺だけ？いや、かなり失敗したな。ムナスカチャイラブーですか？あなたはということで次は、皆さんちょっとおなじみの曲になります。ジョランドセーフ。泣きながら。泣きながら。なんか曲を聴くとあれなんかちょっと昔聴いたことあるかなっていうような曲だと思います。当然フォルクローレの人はよく聴いたら知ってると思いますし、聴かない人も昔ランバダっていうちょっとセクシーなダンスが流行ったこと20年ぐらい前かなあるんですけど、その曲の原曲になったのがこの「ジョランド・ステ」っていう曲ですね。原曲はちょっとバラードなんですよね。ちょっとなんかどうやら無断でパクったら思った以上有名になってかなり大きな問題になったらしいという噂は聞きますけど、私たちは楽しみながら演奏させていただきます。ではジョランドセットです。「
なんか聞いたことあるっていう人。日本語の歌あります、歌詞がありましたけど、ちゃんとボリビアのカルカスっていう方、チームの方は、バンドの方はね、ちゃんと日本語で歌ってくださってるんですよね。私が勝手に役をしたわけではありません。さーてと、後半は元気な曲？そう、これはね、ちょっとみんなで楽しみたいトゥナパピータ、小芋ちゃんという曲なんですけども、この途中にはビビレバラキはあれ皆さんもう一回せーの、ビビレバラキはありがとうございます曲の中で3回かそこらありますので、この下がね、こうなんかこう準備したら、準備でビビレバラティは一緒にね、完璧ですね。こうやったらなんとなく準備かなって感じですね。ドラムーション叩かないようにお願いしますね。ゴンゴンそこでですよ。「
曲か、2曲ありますね。ありました。はい。ティエンポアルティエンポ、これもカルタスですね。最後ちょっとノリが良くなるので手拍子していただけたらいいと思います。お願いします。Tus palabras, con que matas
mirccamircca